それでは寄せですね。はい、今取ったところです。このあたりもね、やっぱり寄せは正確に打たないと、逆転されてしまいますね。大きいところはこことこの辺りとここですよね。そうですね、なかなかね見つけられないんですけど。200ですか。全然見つけられませんね。ここでこうですか。これ今こうしまして、はい、こうなって、なかなか見つけられませんね。最近はねタブレットで並べることが多いので、受かってますね。下がり、普通の手でした。このあたりちょっと大きいのかちょっと分かんないんですよね。ここ決めないんですね。まあ、大体こんな感じでしたね。これで大体2目半ぐらいだったみたいですね。はい、まあそれを最後まで打たずに、投了されました。はい、これでね、皆さんご存知の通り、羽根さんが挑戦者になりまして、ご成格獲得となりました。はい、じゃあこんな感じでね、終わりにしたいと思います。はい、それでは失礼します。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。